お疲れちゃんです、ラットです。今日ですね、負け作3日目やっていきたいと思います。さあ、ということで、まあ早速やっていくんですけど、なんとね、ジャイがこのデイリーセールで来て、無料のやつね、はい、来たので、イヌレバあげれます。いや、ガチでかいですね、これ。そうだから、今日はね、結構スラスラ勝てるんじゃないかなっていう謎の自信。いや、ジャイ5ですよ。だって昨日の敵がジャイ5でバカ強いじゃんとか言ったんですけど、もう自分がジャイ5になっちゃったんでね。で、あと、ま、やりこぶぐらいも上げておこうかなと思います。で、コメントで、アリーナが上がると、宝箱が、もらえるよと、左上の宝箱が開けれますというね、コメントをいただきました。こちらです。はい。気づきませんでした。さあ、なので、これをね、開けていきたいと思います。いや、めっちゃイカチーノ来てくれんかな。お願い。うんふん。いやー、ま、バルキリーは熱い。にゃいと。マスケ通して、まあ、バルキリーは普通に使いたいね。で、マスケも、多分序盤だとガチ強だからな。まあ、これぐらいか。そう、バルキリーはいずれ使いたいねっていう。あ、待って、これさ、アリーナじゃなくて、タワーレベルが上がったら引けるんだね。いや、引くか。いや、これでもぶっちゃけ、もう一個アリーナ上がってくれてからでもいいんだよね。まあでも、こっちで欲しい方ないからな。まあ、引き毒か？負けたら終わりっていうので、宝箱後半に取っておくのは、さすがにバカ。宝箱取っておいて負けるのが一番もったいないので、いや、偏るね。カードが偏るね。まあ、最初、もう出るカードは絞られてるっていうのもあるんですけど、いや、マスケ6は強いやんっていう。後半使わないといけないかもな。なんか、遅延スケラーで組みたいっていうプランがあったんですけど、こうなると遅延スケラじゃなくなるかもね。で、できるだけやっぱ回転早めとかで、で、スケは、まあ、間違いなく万能なので、よし。いやー、来た。デッキ完成しました。いきます。まあ、俺にこんな高回転使わせたらね、負けるわけないでしょっていう話よね。さあ、現在トロス300。次のアリーナが600かな。うわぁ、間違いなく日本人かもしれない。陳先生。怖えうわぁ、やべえこれ。いやぁ、昨日はね、なんかもう俺のことを明らかに知ってるガチなサバーカだったんですよね。そう。でも今日は、まあただただイネレベが高い相手なのか。俺のことを知らなかったら、知らない方がいいんだよね、俺も。さあ、一旦落ち着いて。おい、いや、高っ！ちょ、待って。なんで？どういうこと？ジャイのレベル7なんてことある？マジで。やば！危ねえ、俺今せん、いや、俺、ミニペルワンバンやばい。これ、ボス的の方がいいのかな？いや、だって今日、え？なんかさ、俺の知ってるさ、負け作、こんなんじゃないんだよね。本当に、トロ2、3000までは、スーって言ってたの。そう。なんだけど、今回やばいね。トロ2、3000もいけるかわかんないわ。いやー、ここは、ガチで勝ち行く場合は、落ち着きます。格上っていうのもね、加味して。いや、これイネが上がってなかったらガチで終わってたな。さあ、で、暇ですね。マスケとか結構大事になってくんな。いや、マジで、ガチ丁寧に守ります。もうね、昨日怖かったからな。ほんとに。いや、でもこれでも、ジャイ7やばいね。ジャイ7の圧がすごいわ。うん。いやー、待って。まあ、マスケは最悪行かれても、オッケーオッケー。いや、これカウンター結構熱い気がするんだよな。これ、矢波飛ぶかな？いや、でかい。矢波で飛んで感動してる、今。いやー、さすがに？いやー、これは激アツじゃない？うん。で、まあ、なんか適当に追加して、よしこれは止まらんだろ！ミニペッカ？ダブルミニペ。さあ、ジャイ追加の。よし。いやー、でかい。せっかくユニレベル上げたのに、さらに上のレベル来るってやばいね。うん。アーチャー6はね、消えないんだね。これ覚えとかないといけないね。ヤナメのレベルが3だったかな。多分3つがね、飛ばないんだ。いや、怖えー。
さあ、なんとか勝利よ。これスケもらえるのはチエスケルトンね。まあ、犬ぶっちゃけこいつ何でもいいんだけど。まあ、気持ちだよね。で、檻がね、ミニペで散るならぶっちゃけ墓石でいいっていうのがあるんですけども、まあ、まあ、檻でいいか。さあ、よろしく。いや、スタンプも欲しいね。手に入れた、エメラルド、スタンプ買うのに使っちゃおうかなっていうぐらい、スタンプ欲しい。さあ、まあまあ、ここはね。いや、このスキルとかやりごぼあるとね、やっぱこう、刺さるカードをいっぱい何回も出せれるから、やっぱデッキにね、1コストとか、こう2コストとかのね、低コスト入れるのはね、大事なんですよね。さあ、クッと、やなめ。いやー、いいね。まあ、これが普通なんですよ。そうなんですよ。マジで。これが普通で、昨日までが特殊だっただけなんですよね。いやー、ベビー7か。高えな、犬レベ。これだって全然折れないもんな。キング落ちていいぐらいなんだけどな。さあ、低めで、受けて、受けて。いやー、まあ、スケティやないさ。ジェムボット。ジェムボット。もう折り蓋で。ああ、まあ、さすがに勝った、勝った、勝った、勝った。いや、でかいね。いやー、だから昨日の人は結構、相当うまかったんだ。ね。だって、イネベさ、ある程度差があってもさ、まあ、こうなるのが普通って言ったらなんかさ、自意識過剰ナルシストオッズキモいやんってなるんですけど、まあ、こうなるのが普通じゃないですか。言ったらよ、本当に。ってことは昨日やばかったね。まあ、ユニレベさと、うまさがあるって。うわー、ジー魔法の宝箱やべー、これガチでけえなー。もう今開けたいもんね。いやー、さすがにエメラルドが少ねえか。いや、今んとこ順調よ。今日はね、今日は順調。さあ、タラベ4。4ならなんかね、気楽ですね。5とか6、6とか来ちゃうと、さすがに怖い。まあ、でも、スケルトン手に入れたのがね、多分結構でかいんですよね。マジで回転早くなってるんで、そうそうそう。事故ることがないっていうね。マジ、負け作だとね、事故った瞬間もう終わりなんだね。今の事故じゃん。で、終わらせられないんで、よいしょ。マスキぐらい追加しとくか。じゃあマスキが、いや、ガゴワンパンはね、単純に俺のマスキが壊れ。オーケー。いや、今日はね、安心安全かもしんない。いや、痛めのファイボ。檻だね。檻のレベル上げたいな。いや、でもこれ後半に繋がんないんですよね。その、今は、勝てるんですけど、後半のユニレベを考えたときに、マジで何のデッキ、もうジャイマスケミニペになる可能性がある。ジャイマスケミニペで後半やっていける自信ないからな。まあ、ウルトラを手にするまでは、一旦これで我慢。槍とかも上げとくか。50円だしな。一応使ってるのだけは上げといて損がない気がするね。これ上げてなくて負けた。さすがに。笑えん。お、タワルベさん。逆に怖い。相当うまいってこと。だからクラン入りたいな。クラン入って、なんかね、欲しいわ。あの、トレード的な。ちょ、誰かあの、これぐらいのね、アカウントでもクランに入れさせてもらえるとこないかな。いや、待って、俺、これ、キック今やばいことした。檻の位置が。うわ、待って。ジャイゴ強えとか思ったら、俺もジャイゴなんだよな。いや、これ、さっきまでの集中力あったら、絶対このジャイ行ってなかったな。いやー、まあ、それならいい。いや、でかい。あ、スケルトン部隊出てくるようになったか。スケブ強いんだよな。やらん、絶対打たないと突破できないからね。さあ、まあでも相手のマスケとか、あ、マスケじゃない、ミニペとかプリンスとかの硬い系は、まあ、槍ゴブとスケがあるんだね。そうそうそう。まあ、ユニット同士がぶつかり合うところに、小物犠牲にしてあげて、まあ、犠牲ですね、本当に。もうクッションカードですね。さあ、これも結局ミニペ対プリンスの間にスケルトン入れてあげるとか、まあ、これも全部スケルトンでね。さあ、やなめ警戒。
で、まあこれだってもうジャイマスケンミニピ組んで、おじいじゲーミング、七五マスケ許容という名の無視、で、スケブですね。僕のこの嫌なパターンが。なんで、スケブだけ早めに打って、やりごぶ追加。オーケー。いや、これは勝ったんちゃう？スケは使わなくても良さそうね。もうゲイ、ナイス。いやー、ぬるいね。ぬるいね。とか言ったら多分死ぬんだけどな、これ。次ぐらいに。怖いわ。さあ、450。まあ、特にいじるとこもないっすよね。ボンバー入れるぐらいか。ボンバーでもな、なくてもいい気がすんな。装備は SS。みんなクラン入ってんね。早くから。だって普通トロ400とか500でさ、クランに入るっていうことを知らないよね。そういう概念なんないもんね。あ、おすすめがあるから俺もクランに入ればいいのか、おすすめの。さあ、檻置いて、タルベゴスからね。レベル9のね、たまたまウルトラレア持ってる人の可能性もまあゼロじゃない。てかウルトラ来たらガチでやばいね。ウルトラバカ強いやんって話になるよね、これ。レベル9だもんな。ウルトラ欲しい。さあ、7レベルのベイビー。いやー、ミニペー。いや、今回ちょっと、怖いんちゃう？普通に。ユニレベがね、高すぎる。さあ、マスケをいい感じで延命。ベビーがマスケをタゲ取ってからのやりごぶですね。うん。で、これ、ヤナハメで飛ばないらしいので、さっきの僕の検証によるとね、打たなくていいですね。無駄です。芝ヤナハメと一緒です。なるほど、アーチャー6も痛いみたいな。で、ジャイは、即溶かしの、あれやで、さすがに飛ぶな。まあ、一旦ステイか。これ、普通にちょっとなんか事故って終わりそうな可能性もあるんで、ちょっと気ぃつけなきゃっすね。一発欲しい。入らない。でもこのベビーですら痛いんだよね。ジャイフタ。さあ、勝てそう。勝てそうって思っちゃうな、なんかでも。サグッと。いやー、処理してほしいけど、さすがに。まあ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 、この辺は。なんかこう、めっちゃピンチになることはないっすね。多分。あれ？ガチで笑えない？もしかして今の。今の一発、さてはやばいやつですかね。でミニピッカがこれで溶けそうになってるのがね、ちょっとやばいんですよね。いやー、ユニレベの、ちょっと待ってよ。差がね、ちょっとだけ。さあ、確実に守ってからの、おい。おい。おい。ジャイフタ。ミニペが？オッケー。まあまあ。いい試合感出してるだけですからね。これは僕の演技力です。いてよいしょ。おい、いや、めっちゃいいな。スケヤリゴブ出てからね、安定感がちょっと出始めましたね。素直にしゅん。さあ、そして墓石バルキリーか。いやー、バルキリー個人的に使いたいけどな。メガナイトとか手に入ったらメガナイト使うしなっちゅうやつよね。さあ、タワーレベ5。ユニレベはさっきからでも高いっすね。結構高いっすね。さあ、ミニペッカー。いやー、このマスケがないサイクルがちょっと嫌だね。普通にカードサイクル泣きたいおばちゃん。いや、ふわい。おい、何やってんだい。さあ、まあさすがにね、ノーダム勝利。ナイスやん。さあ、取る500。デイビビン。デイビビン。いや、読みにく。さあ、タワレベ3ですね。いや、3がなんかね、いやー、これ、血じゃいしてくるイコール、まあ、クラロワ歴長いですよね。普
2始めてすぐこのケツジャイを知らないっすからね。しかもジャイの後ろにしっかり、え、めっちゃ仲良し兄弟来てんだけど。いやー、これ絶対できるやつっすね、ある程度は。うん、これマッスロジさん延命してあげないとやばいかな。いや待って、意外とこのなんかレベル5族がちょっとやばいね。うん、まあバルキリー、まあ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 、まあ、同レベルって感じかな。もう俺の方がさすがにちょっと上手いかな。よいしょ。いやー、ジャイフタ、え、お主さてはクララを知っているな。ゴブリンフタミビワンパン、いやー、でかい。いやー、待って、うまいぞ、それは。待って、ガチうまい。一発、いやー、よくやった。いや、マスケ、持ってけ、持ってけ、持ってけ。いや、明らかになんか、でも、ユニットの出し方がね、まあ、クララはしたことある人ですよね。うん。さあ、68。嫌がらせやりこぶ。いや、これちょっと怖えな。やりこぶされたの間違ったかな。ワンチャンジャイ生贄にして時間稼ぐかな。ミニペがね、思ったほど火力を出してくれないっていう。ここで挟んで、このね、ミニペ対決なんだけど、相手のミニペはスケルトンを攻撃してるっていう。いいっすね。ユニットとユニットがぶつかり合う隙間にね、めり込ませてあげてください。で、こういう相手のゴブリンみたいな感じですね。よいしょ。よいしょ。いやー、いいね。うまいじゃん、ちょっと俺。ね。さすがにね。さあ、ナイバモース。オーケー。いや、マジで順調、今日は。これがね、したかった、本当に。うん。さあ、来た。強そうだね。タワラベコです。いや、でも今日ぐらい順調なのかね。急に、うわ、これよ。急にこういうの来るんだから。いや、しかもこの隙がないのもちょっとやばいな、マジ。いや、マジでやばい。いや、待って、普通にプリンス。やべえ。いや、待って。いやー、マジで。おい、ジャイ！お前！やられすぎだろ。いや、ガチで。一回黙りモード行っていいっすか、僕。本当に。ユニレベーサー。えぐいな、これ。いやー、でも相手、出すだけだな、これ。出してんだけだな、さっきから。うん。このスケが意外と重要なんですよね。僕のこの戦い方に。スケやりこぶね、一発。よし。プリンスミニペいたね。いや、あんまプリンスミニペいるときに攻めたくないな。まあまあまあ。ジャイマスケミニペ組めるならさすがに行かなきゃいけないよね。やりだけ添えとくか。スケまで行きたいけどなぁ、ぶっちゃけ。このなんかいっぱいうじゃうじゃゾーンにスケいると。いや、できえ、できえ、できえ。あれ？諦め？諦めか？コストが足んねえのか？どうした？いや、できえ。ちょっと怖かったよね。プリンス8とか来ると。いやー、これがでも今日一怖かったね。ぶっちゃけ、入り入れ高くてね。ふぅし、さあ、ナイス。よく勝ったー。いや、しかもカードもらえる。いや、熱っ！ちょっと待って、これ。本気で悩む。俺、これに30分悩めるわ。いや、スケブマジで強いんだけど、スケでいいかなっていう。スケブ使わないかな、最終的に。最終的にスケブ使うデッキってあんまないから。今は使わないかもしれないけど、後々使うよな、ベビーにします。さあ、ということで今日はね、まあ、特に危ないシーンもなかったかなっていうので、まあ、最後はプリンスレベル8か、ちょっとビビりましたけど、まあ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 余裕でしたねと。まあ、こんぐらい余裕をね、ちょっと続けていけると、まあいいんですけど、たまにイカチーノ来るんでね、はい、毎日ちょっと集中してやっていきたいと思います。チャンネル登録、高評価もね、ぜひお願いします。では、また明日、お疲れちゃんです。